です。旧型の、 あの電池の差し込みになってたから他のモバイルバッテリー使えると思うよ。 うちモバイルバッテリー大量に持ってるやつだ。 だからモバイルバッテリー全然何ぼでも買えるで使えると思う。 この包装でこの包装でやる最初のこれを絞ってます。ゆうちゃん着替えてくれる？絶対楽しいって。なんであんなコンクリートのいっぱいまだ大丈夫やってちょっとぐらいいいやんか。ほんならヨシがゴシゴシしてくれたらいいやろ。ここもこの形で決めてもらっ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 てもThank you.
私はこれ着てる。出るやろ、それが。ママ見て。あ、いいやん。どう？手広げたら、もう動くだけなんで広げてごらん。羽を伸ばして。いいやん、よっちゃん。ちょは間違ってというかわからないから、この上からこのラインで切ったんやけども、これがいいのかなと思って。でもそうすると2枚になってて、砂から始まったんです。全然切れなかったんです。で、裏から今それ裏面、これ裏面ですね。裏面、この二重になってるこの一面の部分だけを、こっちを使うので、そっちだけを切るとすごく簡単に切れるようになる。え、その何白いラインってもともとついてるの？これが白いラインがもともとついてる。ここまで重ねて貼ってくださいねっていうライン。ああ、なるほどね。うん、だからそれを基準に切ってみたんやけど、こっちから行くとこっちに砂がついてるんでね。うん、切りにくかった。もう全然切りにくくて、砂が表面になってるんで、うん、はい、もう全く歯が立たない。これじゃものすごく時間かかると思ったんですけど、裏から切るとここの1枚だけなので、こんな感じで歯は毎回切った方がいいですね。でも
本着色疑惑。どう特殊なんその人。頭が平たくて立ってる。で、若干こうネジのようなものになってるんで抜けにくいってことや。どんどん短くなるな、こう、やっぱりこれじゃどうしたらいいか。上の方に釘が刺さってないとおるわけ。真ん中には刺さってても頭に刺さってないとおる。パパのやり方でっていうか、まあそれが普通のやり方ね。この白のところで打ったら2箇所刺さってんね、釘が。必ず真ん中と頭とに2箇所刺さってんねん。それでビジッと止まってねえか。